こんにちは。知恵アートです。光ばかりを描いている画家です。皆様お元気ですか？動物たちも植物も大地もみんな元気ですか？今日も小さな絵描きのなんてことはないつぶやき、光の言霊、始めたいと思います。こんにちは。気がつけばまた1ヶ月ぐらいかな、結構間が空いてしまいましたけれども、皆様お元気でしたか？この1ヶ月の間、皆さんどんな風に過ごしていましたかね。私の方は4月から5月は結構ね、東京を離れていることが多かったんですね。あちこちね行ってました。八丈島のリトリートの旅をして、ザトウクジラの、ね、親子なんてもう本当にもう大ラッキーなんですけれども、なかなかその4月の終わりとか5月の頭とかそのぐらいにはちょっと見れないって言われてたのに、ぼーっとしてたら本当にこう船で出たわけじゃないのに、そういう、クジラたちが寄ってきてくれたりですね、また八ヶ岳でリトリートを行って、もう本当に森の中でね、沈黙のワークっていうのをしてみたり、また戻ってからはね、すぐに今度は伊豆大島の方に行って、でまあ私なりのですけれどもね、ささやかなだけど気持ちだけはたくさん込めている祈りを、して、で撮影があって、で今度琵琶湖ですね、琵琶湖に行って竹生島っていう感じで、こう皆さんとねこう旅をしたり、いろいろ一緒の時間をね過ごして、その間にですね、版画の方の制作も進めていました。なので本当この1ヶ月っていうのは結構こう濃い、濃厚な時間をね、皆様と一緒に過ごしていたっていうような感じです。まあそんなこんなでね、なかなかゆっくりこう落ち着いたね時間が持てずに、こう久しぶりにこうやって、皆様に向けて話をしている感じなんですけれども、来週にはね、角川からこう出していただく、いただいたその新刊本のね、宇宙さんと宇宙ちゃんが教えてくれる魂の面白い話っていう、その本の出版記念を兼ねてのね、オンライン講演会を行うことになっていて、またね、時々その特別編の方では一緒に、お話の方をさせていただいてるみーちゃんがね、生出演っていうことなので、とってもなんかそれも意味がある時間になるんじゃないかな、なんていうふうに思ってます。すごく今から楽しみなんですね。でまあ結構ね、そこまではこうイレギュラー、私にとってはですよ、イレギュラーで、普段ねあんまりこう人前にこう出たり、誰かとこうつながって何かをするとかっていうのはそんなにこう多い方ではなくって、どちらかというとね、こもってね、人知れずひっそり、裏方的な感じで、見えないところで見えない作業っていうのかな、そういうのを行ってるのが私の仕事なので、あんまりこう出るっていうことはなかったんですけれども、ただまあ今年はね、なんか直接会うっていうこともとても大事な気がしていて、っていうのもやっぱりこうダイレクトにこう会ったりとかすると、やっぱりね、化学反応っていうのが起きやすいんですね。なんか確実に変化がなんか起こるのが目に見えてこう分かりやすく伝わってくるので、前半というか半年ぐらいはとにかくたくさんね、そういう機会があればどんどんそれをやっていこうっていうふうに進んでいきました。でね、これからまあ残りの方はですね、
またいつものペースに戻って、うん、なんとなくこう、そうですね、内なるその自分っていうのかな、それとつながる、制作の時間にできるだけ費やしていこうっていうふうに思ってます。なのでね、まあ、あんまりこうまたリトリートとかって次はどこやるんですかみたいなお問い合わせも時折いただくことがあるんですけれども、ちょっとですね一旦これで、お休みという形をさせていただこうかななんていうふうに思ってます。まあね、その状況によってまた何か感じることがあったら臨機応変に変えていこうかななんていうふうに思うんですけれども、まあそんなこんなで、うん、バタバタしての、今日ということに、なりました。まあ、ちょっとね前置きがごめんなさいね、また長くなってしまいました。ここからさあ今日伝えたい話を、していこうと思います。今日の話っていうのはね、私たちが置かれている状況と、そうだな、その時のなんかこう自分の波動の関係性っていうことについてお伝えできればいいななんていうふうに思ってます。よく勘違いされがちなんですけれども、波動が高い人っていうのはイコールその起こる現象もいい、だから波動を整えた方がいいんだっていう風に思っている方が結構いる感じがするんですね。でも、ちょっと違うかなっていう風に私は思っていて、その波動が高いとか低いとかね、その時の状況のあり方っていうのが皆さんが考えてるようなその影響によって状況が作り出されるっていうものばかりではないんですよっていうことをちょっとお話できたらいいななんていうふうに思います。何度か今までもね伝えてきてはいますけれども、状況は状況でしかないんですね。高い波動だからいいことが起こるとか、低い波動だから悪いことばかりが続くっていう、単純なことだけではないんです。まずはそれを覚えていてください。まあ、もちろんね、その気持ちがドーンと落ちてる時っていうのはエネルギーがやっぱり重いので流れがスムーズにいかなくなる、進まなくなるっていうのはあります、あるんですよ。でもね、イコールっていうことではなく、いろいろな要素が加味されてそういう状況とか現象っていうのは起きているっていうことなんですね。まあそうだな、例えばよく言われて、いることの中に悪い行いをするとこうね、罰が当たるっていうことってあるじゃないですか。で、道徳的なね、そういう視点から状況が作られていくっていうその教えの中にはまあ一理はあるんですけれども、だけどそれ以上にね、その偏った刷り込みの教えの部分も私は、感じられるんですね。で、私の中にもね似たような感覚っていうのはあるんです。でそれはね、自分が投げたものは、自分に返ってくるっていう、本当にこうごくごくシンプルなことなんですけれども、これは宇宙の法則みたいなね、エネルギーの動きのようなものがあるっていうのはなんか感じてるんですね。ただその悪いことをしたからこんなにひどい状況になっちゃったとかっていう、何度かお話ししてますけど、私が掴んでいる感覚の中では、宇宙のそのエネルギーの中には質の違いっていうのはあるけれども、その道徳的なね、いいとかね、悪いっていうようなこと、エネルギー自体にはそういうものがないっていうふうに私は、キャッチしてるんですね。だから なんだろうな、そういうこう悪い人だから
悪い状況とかそういうことではない。うん、まあ厄介なのはね、そういうこともね、要素の中に一部あるから、だからこう私たちっていうのはきっとそうなんだって、そこだけこう切り取ってね、掴んでしまう人も多いのは仕方ないかななんていうふうに思うんですけど、うん、私的には多分その影響っていうのは3割ぐらいじゃないかななんていうふうに思ってるんですよね。7割以上はなんかいろいろな、もっとそれ以外の働きによってその状況っていうのは作られている気が、なんとなくしてます。で、壁にねボールを当てたら戻ってきますよね。うん、私のその捉え方っていうのはそういう感じなんですね。そのいいとか悪いとか物の善悪的な思考ではなく、まあ、ただ単に自分で投げたボール壁にそれが当てたから戻ってくるっていう、うん、それだけなんですね。で、私のね家はね風の通り道になっているみたいで、こう時折ね誰かがこうポイ捨てしたゴミとかがね飛んでくるんですね。うん、そう、なんかコンビニのねおにぎりを包むこう透明セロファンみたいなのとかね、プラスチックの袋とかね飛ばされてくることがあるんですけれども、まあそれをこう拾って掃除をするときにね、何を感じてるかっていうと、ああこれって私が今までね、それこそ子供の頃とかに軽い気持ちでポイ捨てしてしまったその分が回り回って今来てるんだなって、本当にね毎回そう思うんです。で、そこの中には罪悪感とかっていうのはないんですね。うん、自分がきっともう記憶にはないですよ。でも何かしらなんか忘れてるけどもやってきてしまったものを撤収しているっていう感じで掃除をしている。まあただそれだけなんですね。うん、因果応報のようにね、こう自分が過去に行ったその善悪によっていいことをしたからいいことが、悪いことをしたら、その悪い報いを受けるみたいな、そういう教えにとらわれないように、うん、そこはニュートラルで、いた方が逆に、とってもこういらない色をつけずに済むような気が私はしています。で、いわゆるねその正義感とかね、物事のその善悪を教える道徳的なことって、うん、誤解を恐れずに言ってしまうと、何かね、支配したい存在にとってはおとなしく言うことを聞かせるための好都合なアイテムみたいなものなんですね。囲われたその箱の中に入れて粒を揃えて、まあ考えさせないようにできるだけして、で脳を言わせない環境を整えて、うん、で、まあ、時折ねその感情に訴えかけるようにこう上手に、そうですね、物語とかを、使って、そういうものを通しながらまた、信じ込ませて、これが正しいんだっていうふうに信じ込ませて、なんかそうやってこう想像力っていう本来のね、うん、気づくことができるその想像力っていうのを取り去っていく、なんかそんな感じでね使われている感じがするんです。だからその管理する側にとっては、まあ、できるだけ考えなくない、まあ、そういうのがいい子いい人で扱いやすいわけですよね。うん、反発しないからね、そういう存在をどんどん増やしたいっていうふうに思ってるんじゃないかななんていうふうに思ってます。うん、でもねちょっとね改めてねよく考えてみてほしいんですけれども、じゃあねすごい心優しくていつも誰かのために本
当にこう心からの愛を注いでいる人が必ずしもその現実社会の中でね、すごく恵まれた環境だったり、うん、その心地よい状況だったりっていうのを手に入れているかっていうとどうですか？意外とそうでもないケースってありますよね。むしろ本当なんか結構、大変そうだったりして、周りからはあの人ってなんか生き下手だねみたいな感じで、こう上手に生きれないよねみたいな感じで、言われたりすると思うんですね。でまた逆に言えば、ちょっと言葉あれですけども、腹黒そうな人がその地位とか名誉とかこうぎゅずっとねぎゅっとこう握ってて、いわゆるこう落ちることもなく、まあ、心の中はねわからないですけどね、ただその表面的にはね、いわゆるこう、経済的にも恵まれていて、なおかつなんだかそういう人ってこう健康もね、そういう人に限って超元気だったりするんですよね、じゃあ一体ねその波動的には何が起きてるのっていうことなんですけれども、先ほど言ったねその道徳的な思考っていうのは一旦横に置いて聞いてほしいんですけれども、すごい秘密をここから言っちゃいます。自分の中にですね、疑問とか迷いとかそういう罪悪感とかそういうものがなければ、ドーンと太い軸っていうのがおのずと立てられるんですね。でその太い軸によって、その、なんていうのかな、揺るぎない力っていうのがわっとこう、生み出されるんです。でその湧き出てくる強いエネルギーがまた状況を作り上げていくことがあるんですね、一点のね曇りもないぐらいそれでいいんだっていう、こう確固たる信頼があると、その良くなくてもね、いいも悪いもないですから、そのいい悪いなく世間的にひどいなあの人っていうふうに言われていようが、エネルギーとしてねしっかりしたその状況を作ってしまうということがあります。でここのポイントっていうのは、まあエネルギー的には善悪というのがないっていうこと、そして自分自身への信頼の深さ、それが本当に大事で、それこそが実はとてもその状況に影響を及ぼしてい、くということなんですね。で私たち誰もがやっぱり感情豊かな生き物ですから、その冷酷に見える人でもね、こう本当一粒の光もないわけではなくって、何かをきっかけに奥にこうなんだろうしまってたものがですねふっと出てきて、なんかこう一瞬ですよ、なんかそういう罪悪感みたいなのが何かによって作用してこう出てきて揺らいだり弱くなったりってする場合もあって、でそのことをきっかけにドーンとね一気に崩れてしまうっていうこともあります。でもちろんねその魂の計画でここまではこういうことを体験して、その後はこういうことを体験してっていうその設計がね、最初から織り込まれている場合っていうのは、それに沿って状況っていうのも作り、変えられていきます。だからこうなんだろうな、こうだからこうっていう一つのその、すごくシンプルな形だけではなく、まあ、今言ったようなもろもろの、要素がこう加味されながら複雑にこう作用して状況っていうのは、映し出されているという感じなんですね。じゃあその中でね、さっき言ったその波動が高いといいことが起きる、いい状況
が続いてるねっていうふうに見えるのはなぜかっていうことですけれども、うん、これはね一つにねその波動が高くなればなるほどバランスが取れてくるんですね。つまりその周波数的にすごくこう安定というのかな、うん、荒くないので整うんですよ。で、そこまで高くない時は調子がいい時はバーンと整うんですけれども、でもいろんな影響によってねその外部のねなんか刺激だったりとかそれによってドーンとまた落ちてしまう時があって、その揺れ幅が結構 あるんですよね。結構安定しづらいっていうのかな。でそうなるとねやっぱり不安定な状態っていうのが、なんかとてもエネルギー的に安定したい安定したいっていう、こう整いたいっていう、意識というのが働くようで、そうなるとなんかこう外のものをねこう掴んでバランスを取ろうとするんですよね。だから頼りにしたいその外側の状況っていうのが非常にこうなってくると大事になってくるっていうわけなんですね。その段階ではね、うん、やっぱりそのいい状況いい状態の中にいれば、うん、そこがこう補足されて、うん、やってくれるので安定できたように見えるじゃないですか。でもその状況っていうのは永遠にね変わらないなんてものはもちろんないわけで、うん、やっぱりその外の状況とかによって安定したり不安になったりっていうのを繰り返す。やっぱ幸せもねやっぱりそうやって外側を頼っていると外側によって常にこう影響され続けてしまうわけですよね。でそういう意味でバランスが整っているある一定の波動領域にいればアップダウンとそれから大きくこう揺れたりもしないんですね。だから外側の影響に頼ってバランスを取ろうとする必要もないっていうわけなんです。内側にちゃんと軸を置いてるからどんな状況であってでもどんなことが起こってもそれに動じない強さ軸っていうのがあるっていうことなんですね。でつまりその波動が高いから状況がいいっていうのではなくってエネルギーのバランスが取れてくるといい状況とかひどい状況っていうまず、そういう見方をしなくなるのでつまりそこにとらわれなくなっているっていうだけなんですね。で、いちいちそうやって、そういう判断をしてない。そしてそこにいちいち反応していない。だからなんかこう安定したいつもあの人ってすごくいい状況にいて恵まれてるよねっていうふうに見えているだけで、うん、本当にそれはそこにこう囚われていないっていうだけなんですよね。うん。すべてその魂の学びで起きているんだっていうことをそういう段階の方々っていうのは分かってるからとんでもなくこう大変な状況に見舞われたとしても、うん、これは何の学びなんだろうかなよしっていうことで自分を信頼して進もうっていうふうに思えて実際にそういう行動を起こしている。うん、素晴らしい人だから素晴らしい状況になってるっていうことではなくてその成長段階によって状況に対する捉え方に、うん、大きなその違いっていうのかなそういうものがあるっていうことなんですね。だからね、大事なのはとにかくね、その状況に振り回されない自分を作っていこうっていうことですね。周りのその環境のね、影響を受けやすい人は、意識が結構こう外にね、行きがちだと思うんですね。なので、外側ではなく自分の内側に、その中心軸をね、意識するようにできるだけね、していってみてくださいね。
ということで、今日はね、この辺で話の方は終わりにしたいと思います。で、最後にね、冒頭でお伝えして、いましたけれども、その6月3日のオンライン講演会の詳細とかお申し込みに関しては概要欄の方に貼っていますので、どうぞそちらの方をね、よろしければご覧ください。で、そして新刊本もね、いよいよ発売開始となりました。で、こちらの方も、お求め先の方を同じく概要欄の方に貼らせていただいていますので、応援の方よろしくお願いいたします。で、ずずしいお願いでなんですけれども、もし読んでね、よかったななんていうふうに、思った方は、もしよければね、レビューの方で応援していただけると、励みになります。また6月3日のね、講演会の方ではできるだけ皆さんのその質問とかっていうのに答えていきたいと思いますので、何か聞きたいっていう方がいらっしゃった場合は、ぜひ今回のコメント欄の方に、書いてください。ということで、それでは次回お会いしましょう。聞いてくださってありがとうございました。知恵アートでした。ご視聴ありがとうございました。皆様どうぞ体調にはお気をつけください。もしよろしければチャンネル登録、いいねボタンでの応援よろしくお願いいたします。インスタグラム、フェイスブックも概要欄に貼っていますので、よろしければフォローで応援お願いいたします。また次回お会いできますように。光の言霊でした。